さあ始まりました。3月13日日曜のずんの今宵の魚ラジオでございます。本日のゲストは龍馬さんです。よろしくお願いします。お願いします。ということで、はい、龍馬さんがねちょっとこう何をやってらっしゃるかっていうのをね、はい、まあ聞きたいんですけれども、まあ簡単に説明していただいて。あ、自分が説明するよ。はい、お願いします。まあ会社やりながら、はい、まあ投資をやってるっていう感じですね。このね投資っていうのがね後々ちょっと面白い話とつながってくるんで、まあね、まあその辺もねいろいろ聞いていきたいところなんですけれども、まあ多分ねここ最近こういうここのセレクトショップとかでいろんな人と会うじゃないですか。会いますね。で、龍馬さんってどんな人なんだろうっていう人もね、何してる人なんだろうとかいう人もいるだろうから、どんな方なのかなっていう。で、いくつとかも全く不詳だからね、はい、まあ、今日はいろいろ話しながらねこう皆さんに伝っていったらいいなと思いますけど、はい、まあ、もうつい昨日ですよ、はい、話はちょっと変わりますけれども、つい昨日もう私が毎週土曜日はねお笑いライブ出てるんですけど、お客さんで見に来ていただきましてありがとうございます。いい。いや、もう率直にどうなんですか、もう私が出てるお笑いライブは。もう僕がね、あの服好きすぎて、はいはい、こいつお笑いやってんのかみたいな思ってる人もいると思うんで、ちょっとお笑い事情を皆さんにお伝えしてくださいよ。まあね、はい、そうですね、率直な率直、まあ、はい、シンプルな言葉で言うと、はい、まあ、地獄みたいな場所お笑いの地獄っていうすっごい下の方にあるやつなんか自分も吉本だったりはいはいはい、はい、あのね、ナンバ行ったりして、はいはいはい、まあ、結構いろんなところに、まあ、お笑い見に行ったりとかしてる中で、まあ、まあ最初自分もまあそういうイメージがあって、まあずんくんと出会って、そのまあじゃあちょっと行ってみようかなって、すごい好き、自分自身もお笑いがまあ好きなんで行ってみようかなと思ったら、うん、まあ、見てみたらすごい地獄みたいなでもね、はい、出てる側からしても、はい、強く否定はできないですソフトに否定ソフトに否定ってことですね。はいはい、わかりました。いやでもね、あの、はい、やっぱりね、いろいろ思うとこあると思うけど、まあ、昨日なんてね、僕がよく一番好きで出させてもらってるあの下北グリップっていうライブがあって、そこあのタモリクラブとかで、はい、そのお笑いライブ劇場特集で特集に挙げられてたライブ会場なんですよ。はいはい、っていうのもお金がなさすぎて、はいはい、あの照明スイッチ入れるときにパチッてあれ手動でやってんのよ。あ、なるほど。明暗定をね、うん、だからもうスタッフさんとかめっちゃバタつきながらやってるから、あ、どっちも聞こえました、ね、まあ、そうそうそう裏音も聞こえた、楽屋の音とかも聞こえるでしょ、うん、なんかガコンみたいな、そうそうそう、そんぐらい結構本当にお金がなくてやってるライブなんだけど、俺はすごい心地よくて出させてもらってるんだけど、ね、めちゃくちゃ雰囲気良かったですね。そうで、なんか芸人さん出囃子になってて、自分の出番前暗転中に、はい、まあ普通のなんか新宿とかに出てる俺の好きなね、パオブリーとかいうライブあるけど、そういうのだったらさ、もう真っ暗でお客さんがどんくらいいるかも分かんないし、はいはい、俺のなんか物がどこに置いたかも分かんないぐらい真っ暗なんだけど、はいはい、その下北グリップに関してはちょっとこう暗転中も薄暗いから、はい、お客さんの顔も分かるじゃん、シルエットが。分かりますね。そう、はい、でさ、昨日パッとお客さん見たら、はい、一番前列に龍馬いんだよ。いましたね。うわ、龍馬いるなって俺暗転中見ながらね、はい、でパッて明転したら、うわー、なんか熱感じるなと思いながらさ、でまあ俺はまあそれなりにこう普通に自分の持ってきたネタやってさ、はいはい、で思ったんだけどさ、サングラスしてたでしょ、はい、あれいる？あ俺必死にネタやりながらさ、チラッて龍馬笑ってるかなとか見てさ、あれサングラスしてるなと思ってさ、サングラスいるって思いながらさ、サングラスはいらなくないかなとか思いながら俺もずっと説明してさ、そう思ってさ、でさ、しかもさ、サングラスしてるからこうグイッと見るかなと思いきや、なんか音を聞いてる感じで下向いてたでしょ、若干。ああ、まあこの感じでだよね、音を。そうそうそう、だからあれはどういう感じだったのかなっていうのは聞きたかったんだ。いや別に撮るの忘れちゃった確かに暗いなと思っていやまあでも、まあ、あんくらいカオスな状況だったら、うん、まあサングラス、サングラス必要か、まあ1枚ちょっと通してもいいかなちょっとね、結構
強めのやつ。まあね、はい、なんでこうなんかこうお笑いライブこう行くようになったとか、一番最初そのお笑いなんで好きなの？単純、え、お笑い、うん、いやいや結構舞台に行くほどって普通にお笑い好きとかよりはちょっと一個行ってる感じがするんだよね。なんか、うん、日本っぽくていいじゃないですか。ああ、なるほどね、はい、はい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 、ああいうなんか、まあ、漫談とかは、まあ、海外でもあるし、確かに確かに、まあ、ちょっとずんくは違うけど、まあ、漫才とか、はい、ああいうのはちょっと日本っぽくて確かに、ね、いいじゃないっていう、芸古典芸能じゃないけど、ね、そう、ちょっとなんかなんだろう、雰囲気フレームは変わってないけど、うん、あ、なんかその中で進化してる感じ、あー、すごい好きかな。いやでもちょっとね、もう4回ぐらいは来てもらってるもんね。そうですね、しかもね、もうめちゃめちゃ大量の差し入れとか持ってきてくれたりするからね、びっくりするぐらい。一番最初すごかったもんね。まあそうですね、ドンキでもう俺が持つの大変なぐらい、ビールにお菓子でっかい袋にね、はい、ありがとうございます、いい、めっちゃ嬉しいです。あ、本当ですか。そうそうそう、いや、なんか、うん、なんかライブのスタッフさんとかが、あ、そうそう、差し入れっすよみたいな、あの時すごいなんか、あーみたいな、お前どんなお客さん来てんだよ。はいはいはい、はい、そうそうそう、やっぱね、ああいうのはやっぱ芸人さんちょっと嬉しいからね、あ、差し入れとかね、はい、いや、そうなんですよ。ちょっとそのお笑いライブでね、昨日すごいことが、すごいことっていうかびっくりしたことありましたからね、個人的に。そうですね、これはね、今日ちょっとね、もう伝えておかないとっていうね、あの、僕が昨日のライブ、土曜日のお笑いライブに、下北グリップは1部、2部、3部あって、で、昨日は1部、2部僕出演したんですよ。で、まあ今ちょっとまん延防止の関係でチケットをチゲットっていうアプリで予約して、そのサイトが予約して、まあ来るみたいな感じで、まあ龍馬はね、2部だけ来てもらいまして、で、俺が一部出演するときに、スタッフさんが、ズンさん、ズンさん、予約来てますよ。え、でも、龍馬2部だよな。ちょっと名前確認していいですかみたいな。で、パッて見たら、全然龍馬の名前じゃないわけよ。だけど、龍馬の名前じゃない横に、ズンさんの YouTube 見ましたって一言書いてる人がいたの。え？と思って。で、俺すぐドッキリかなと思ったの。龍馬がなんかいたずらで2部しか来ないって言っといて1部も来るみたいなドッキリかなと思ってたら、全く違う人がさ、名前もね、今名前言えないけど、多分俺写真撮ったもん、興奮しすぎて、その予約表のね、言ってましたね。そうで、1部のライブ出て、で俺紹介するじゃん、一人だけ前列で目キラキラさせて見てる若い男性がいたの。あれ、この子かなと思って、で、その予約表ちゃんと確認したら、なんかこう20代男性で、で、もう俺のアンケートのとこだけめっちゃベタボベなのよ、はいはいはい、で、そこのコメントにも、アンケートのコメントにもズンさんの部屋見ましたみたいな書いてくれて、どこで知ったんだろうっていうね。ああ、そうですよね、どっから繋がったの。だから本当にありがとうございますっていうのをね、ちょっと、そうですね、今日お伝えしたくてね。今日ヤバめですね。ヤバめだったね、うん、そう、スタッフさんもね、え、ズンさんごときにみたいな感じだったんだよ。ファンいるのみたいな、そうそう、リアクションが来てますよ、ズンさんみたいな。確かに確かに、あれもちょっと気になったけど、これ話した時にね、龍馬もね、びっくりしてたもんね。びっくりし、まあ、ちょっと失礼ですけど全然失礼ですけど、いやいや、全然いいよ。そう、俺が一番びっくりしたのもおかしいからね。そうですね、普通にしとかないといけないんだけどね。そうそうそう、嬉しかったな。まあ、まあ、40年後の着々と、そう、40年後？え？40年後に売れるズンじゃないからね、俺。あ、違う。30年後だから。あ、30年後だ、ごめんなさい。10年プラスしちゃう。それでも長いけど。ああ、でもなんか、あの、気使っていつもアドバイスね、あの、気使ってね、いろいろアドバイスくれてないと思う。なんかあったら、こういう場だと言いやすいでしょ。まあね、うん、アドバイス、うん、いや、ないっすよ、俺たちズンコ好きですもん。これさ、これはあれじゃんか、それはまあ優しいんだけど、はいはい、そうね、なんかダメですか、自分の株をこれ、ラジオであげるみたいな。株上げてたの今。俺か、いや、怖っ、騙されてるわ。騙されてた。いや、まあなんか、うん、どうなんですかね。だから、いつもズン君、触りの方に、こういう職業やってますみたいなこと言うじゃないですか。うん、ああ、レンタリーションね。そうそうそう。うん、あれ、
はどこな振りですか。ああでも俺全く振りも落ちも分かんないんだけど、はい、何も考えてはいないけど、レンタル衣装をやってるって言った方が俺の気持ち的にもお客さん的にもなんか聞きやすいのかなって思うんだよね。別に通販ショッピングっていうコントでやってないから。ああそうか、コントだと思う人がいる可能性があるからっていう。そう、コントって思われても別にいいんだけど。そうだね、確かに。なるほど。あ、それがなんか気になる。いや、だから、うん、やってることがまあ謎じゃないですか、まず。まあそうだね、お笑いの方として。そうだね、確かに。だからそこでそれを説明しない方がもっと謎じゃないですか。ああ、いきなりそれを始めてとか。あ、確かに実際、まあ見てる側がコントだと思っちゃうっていうと、もうそこでズン君のスタイルの意味がなくなっちゃうから。それはまあそこまで考えてんだったらまあいいかなっていう。ああ、なるほどね、はい、そうね。だから俺もなんかいろいろそれは試してみてもいいかも、ね、言わないパターンでずっと続けるっていうのもね、はいはい、うん。お客さんのなんか耳が開くかが心配なだけで言ってるっていうのは。ああ、なるほど。そう、本当に入ってこないまま終わっちゃうと、なんか、じゃあやめた方がいいかもしれない、無風な時が。うん、なんか結局時代が流れがあってついてきたりとか、うん、だってあんなザコシショウなんて、うん、ね、もう30年前とかずっとやり続けて、全く同じことやり続けてさ、それで今更来たんで、あの40、50くらいのやつが裸で、はいはい、顔を張ってたって、はいはい、やばいじゃん。仕上がってるもんね、なんかフォルムも。フォルムも最強のフォルム、一番おもろいフォルムになったでしょ。ダイヤの西澤とかもそうだけどさ。いや、だから俺も後々もう裸で服紹介してることあるかもしれないから、ね、いや、ほんと一番これがいいんじゃねえかって言ってね。で、なんでお前着てねえんだっていうのをみんな疑問しながら。そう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 。あー、なるほどね、まあまあそういうことを考えてたのか。まあでもなんかちょっとこれからもちょくちょく時間があったら、本当見に来てる方もぜひ遊びに来てください。本当地獄が味わえるんで、なかなか普段は味わえない。本当面白い。はい。いろんな意味で面白い。はい、うん。だからお客さんも出てる人だけがお笑い芸人と思うけど、意外と座って見てるお客さんにも面白い人いたりするからね。うん、あ、そうそうそう。そう、新宿はやばい。だそうです。お客さんが言うからマジだと。新宿はマジでやばい。そう。ぜひちょっとね、これ見に来てください。こういうなんか多分。本当に僕が出てるライブとかも意外とそのテレビまでも紹介されないから、はい、こういうとこで言っていったら、そうですね、見やすくなる人もいると思う。本当に下北に関しては昨日初めて行ったんですけど、うんうん、全然聞きやすいし、はいはいはい、本当、まあ、カオスだけど、うん、あの全然見れるから、うん、本当面白いからいいと思う、うん、ぜひぜひ。この前もね、こういろいろ話してたけど、まあ、その龍馬のその仕事の、まあ、こととかも聞きたいし、はい、まあ、ちょっとお父さんから受けてきた、ね、前ちょっと軽く話したけどね、教育の話とかいろいろあったじゃないか、はいはい、まあ、なんかそういう、それがすごい面白くてね、なんかそれを聞きたいんだけど、まあ、なんか最初はそうだね、前ちょっとね、今ねちょっと血なまぐさい話になっちゃうんですけど、あの切腹の話。あ、切腹の話、そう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 、ここ最近しててね、あのまだ俺切腹ってイメージはしてたけど、なんか本当にやり方とか全く知らないから、この横からさ普通にこうやってグギグギグギって切っていくのかなとか勝手に想像してたぐらい全く知識なかったんだけど、全然違うんだよね。そうですね、切腹、基本的に侍の時代の切腹は、まあ見てるわけじゃないんでそれが事実かどうか。まあまあそうね、あれでも面白いね。いや、すごいと思います。うん、なんかなかなかなんか聞かないと思うけど、そのこう普通に入れてさ、はい、ナイフを、はい、でこうやるじゃんか、傷つけて横に、はい、そう、もうとんでもない食いたいじゃん。まあやばいでしょう、ね、そうで首切るその解釈人って方がいるよね、はい、そう、それ面白かったのはさ、はい、解釈人がスパーンって首を切ってこう顔とかがポロって落ちちゃったりして、まぶたがこう閉じたりとか、まあ、その場汚しちゃうと良くないからっつって、はい、首の皮一枚で留めるらしいの、うん、その技術えぐくない？まあ必殺仕事人みたいなさ。まあでも
まあ、今の時代はないですけど。ないよね。まあ、明らかに、うん、それこそまあ侍としての、うん、こうレベルっていう時代じゃないじゃないですか。もうそうだね、うん、まあ、でもその当時は多分相当ヤバいやつらもいたから。あ、しかも言うても刀って、はいはいはい、あ、人間刺したり、うん、思いっきり傷入れたりすると、うん、油が出てすぐ切れなくなるんですよ。あ、なんで一瞬で早いことですよ。想像できないもん。別にお肉とか切っててもそれそんなないよ、ね、そうですね、まあ、人間、あ、お肉もでも鶏胸肉とか皮切りづらいからそういうのと近いのかな。いや、てか単純に油が、油？へえ。だってあれは言うて一から切ってないんですよね、自分たちが。その胸肉なんて、あ、まあそっかそっか、確かに牛とかも解体されてるやつを見てるだけなんで、一から解体ってなると相当大変ですよ。そうか。あ、まあ一応みんながあれできるのは、まあ、魚じゃないですか。ああ、そうだね、本当に一からはね。だから結構脂がすごい魚とかは多分。いや、だから本当にね、そのまあこの切腹の話になったのも一番最初は三島由紀夫さんのね話から流れ流れて切腹の話いったんだけど、あのやっぱアメリカとかだったら銃らしいね。そうで、イギリスとかは処刑人がいたらしいからね、昔。あ、まあ今ちゃんととかギロチンとか。そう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 。だからさ、拝借人が面白くて、あれなんか身内らしいの。あ、そうですね。そうだから師匠、弟子が、師匠がね、自決してやってる時に失敗とかするらしいよね。あ、そう。だから恐ろしいよね。まあでも要はそれが普通、まあね、だったって考えると別になんかあんま単純に時代なのかなと思ったりもする。そこに至るまでのなんか精神力たるやみたいですね。やばい、うん、やばいと思います。遡ったら平安時代ぐらいからとか言うしな。いつからいろいろ調べたら面白かったんですかね、うん、まあとりあえずなん、そうですね、一番最初はさ、やっぱりあの敵に追われて怖くて、いやもうだったら自分で死ぬらしいね、やっぱり一番最初。まあ恐怖、うん、そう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 、まあ、そこからメンツに変わるんじゃないですか。そう、ちょっとね、今あの話しててボロッと出たんだけど、そのお肉の話してたじゃないですか。今してましたね。そうそうそう、お肉をね、一からあれ切ってないじゃないですかって言ってたけど、はい、龍馬はね、一からやってんだもんね。いや、鳥ですけど。あ、鳥か、はい、うん、鳥でも、でもいや、なかなか普通はしないからね、それ。いや、そんなあの、うん、俺もめっちゃやってるわけじゃないですけど、うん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 、うん、現代なんで、うん、それはそもそも、それ屠殺だったっけ、そういうのって、何だったっけ。あ、屠殺ね。屠殺か、屠殺っていう、ちょっと難しい感じあるけど、屠殺ってそもそもどういう流れでやることになったの。いや、自分は、うん、普通に親父が、うん、やれと。はいはいはい、もうそれだけです。ああ、もうお、なんていうの、そのさ、やれって言ってさ、はい、どういうとこに連れて行ってとかさ、山の中に行ってとか。いや別に普通にの自宅で。いや自宅、まあ小屋みたいな、小屋みたいなところで。そうです。コケコッコってまだ声ある状態。そうですね、まあコケコッコっていうか、まあそうですね、首振り回して、ほう、息の根止めて、おお、首振り回すんだ。こう、こう振り回して止めて、ほう、首切って、お、逆さにして血抜いて、毛むしって、そっからポンポンって。まあでもこれがマジ、そう、マジだもんね。でも本当にそうですね、サバイバルというか。それは一番印象的だった、なんか工程はあるの。工程全部はやっぱり印象的ではあるとは思う。やっぱでも、うん、殺す瞬間ですかね。感覚はあるの、なんか、あ、死んだなっていうのは分かりました。あ、ただ音がする。いやいや、振り回してて、あ、重く、重くなるというか。ええー、それでなんかこう皮ごめんね、変なタイミングで水飲んじゃって。それでまあ毛むしるわけじゃん。なんか毛とかも一
個なんか、なんていうの、綺麗に向けたベロンっていけるもんなの。いやいや、今日はもう、むしゃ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 。ああ、もう、もうはあ。その後包丁入れていくんだ。そうすると多分みんなが見てるような七面鳥みたいな形になります、ね、あー、クリスマスの時に。はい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 、まあ、首はついてますけど。首ついてるっていうか、頭はついてるんですけど、おー、首は、おー、切っちゃうんですけど。これはね、すごい経験してるよね。そうですね。お父さん素晴らしいよね、本当に。そう、うん、まあ、すごいと思いますよ。いやー、なんていうの、そういうアイディアが浮かぶことあったじゃん。実際にそれをやらせるっていうところまで行くっていうのはすごいよね。すごいと思います。はあ。お父さんはそれもちろん監督してたわけでしょ、見てたわけでしょ。はい、見てましたやれって言われて。はあ。その後はどうしたの、その結局。食いました。あ、もう食べるまで。はい。はあ。死ぬほどうまかったです。あ、そう、はい、なんかもういただきますとごちそうさまでしたの重みたるやみたいなね。いやそうですね、なんか、うん、なんかそういう時のさ、やっぱ衝撃でしょ、やっぱり。でも あったでしょ、なんか脳内がうわーすげーみたいななったでしょ、鳥肌立つというか。あ、殺した時ですね、食った時。いや、食った時、その行為をした時、その経験がさ、いえ、あ、すいません、ややこしいこと言っちゃった、すいませんでした、すいませんでした、すいませんでした。まあ、かけたね、お笑いゲームかけてないよ、天然でね、はい、すいませんでした、はい、なるほどね。どうだったそれは。いや、あんまないっす。殺した感覚はありましたけど、めっちゃなんか罪悪感みたいなのなかったです。ああ。だから、びっくりしました、うん、もっとこうあるのかな、ね、うん、そう、本当にそう、あるのかなと思ったら、はいはいはい、意外にも何も感じなかったっていうところがあります。まあ、それやってる時はね、でも後々来たんじゃない、なんかそういうのやった後、何年か後とかしてさ、親父さんとの思い出でもあるわけじゃん、鶏との思い出でもあるけど。そうっすね。そうそうそう、こういうふうに今話してる時にいろいろ思い出すこともあるじゃん。ありますね。あ、こんなあったなとか、はいはい、超いい教育なことだよね。そうですね。まあでもやってみればいいんじゃないですか、全部ね。全然できると思いますよ、うん、記憶から育てて。ああ、それどうやって、それは、ひよこからだったの？卵から？はい、あ、ひよこからです。そうだったんだ。ひよこっていうか、ちっちゃいのです。それ、半年とかもっと？いや、どのくらいだったんだろう。まあ、でもそんなもんじゃないですか。半年も。そうか。そんなお父さん、どんなお父さんだったの？その普段は。いや、まあ、めちゃくちゃ厳しいんじゃないですか。ああ、そうなんだ。普通に厳しい感じでしょ。別になんかそんな特段これがっていうわけじゃなくではないんですけど、うん、めっちゃなんか自然とか重んじてた人で。ああ、はいはいはい。だから瞑想とかもそうですし、はいはいはい、させられてたし、まあその時の感情で言えばさせられてたし、多企業もめっちゃさせられてたし、結構じゃあ自然豊かなとこで。そうです。しかも、あの、なんか滝行行くまで裸足で歩かされるんですけど、ほう、これがまあしんどかった。めちゃくちゃ痛い。あ、そう、歩きでしょ。痛いのか。痛い。石とか。ああ、そっか。滝行行くまでだって山入って、そうです。もうなんか道じゃないとこ歩く話なのか。はあ。そんなもんですか。そうなんだ。そうです。で、滝行の時とか、あ、なんか言ってたの、言葉とかある？そういう、いや、そういう言葉とかはなかった。あ、なく、別に普通に打たれて気持ちいい。めっちゃ気持ちいいです。あ、気持ちいいんだ。はい。ちょっとハマる。やっぱハマります。近くに滝あったら毎日行ってるかもしれないです、自分は。そんな。あ、いや、めっちゃいいです。お父さんはさ、はい、何の仕事されてたかさ。知らないです。あ、
そこわかんないな、はい、あいやでもそういうこと知ってたのはね、なんかいろんな仕事経験してきたのかな。いや仕事してないです。うーん、なんかサバイブってサバイブなんですか。サバイブしてたのね、人生を。いや多分普通になんか魚とか取って生きてたんじゃないですか。へえ。書斎とかあった親父に。ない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 ですないです。え、小屋っすか、なんかボロボロに。へえ。すごいね。なんかそのもらったもの、お父さんからこれやるよとかもらったものとかでなんかあるの覚えてるの。ないですけど、うん、死ぬ前に、うん、お前股関節弱いから、うん、四股は踏んどけよって。四股を踏むって結構なんか意味あるよね多分。はい。ああいう相撲とかでも。相撲だよね。はい。どんな意味あるんだろう。四股を踏むって、まあ、グランディング的なこと。どうなんですかね。でもまあ精神面の部分も大きいんじゃないですか。ああ。地球を感じるじゃないですけど。うん。なるほどね。え、もうそれはもう見てたの。最後の喋りだったの。そうです。急に言われました。お前弱いんで。お前弱いから。四股、四股だけ踏んどけ。うわぁ、それ記憶残るね。しかもその言い方とかね。そのタイミングで。あ、弱いんだ。じゃあそれ以来四股踏むというか、ちょっとトレーニングみたいなのも。します、します。あの、あこうのまま、こうやって歩く。低い。どんな感じでやんの。まず結構低い感じで。ここ出ちゃって大丈夫ですか。ギリかも。あ、じゃあ、これ。こういう感じで。おぉぉぉ。それ家でやんの。家とか。結構きついのこれ。いや、そうでもないですけど。股関節を動かすイメージ。股関節とか、うん、股関節から連動させて足とこう上半身を全部こう。あー、ちょっと俺もやってみていい？いいっすよ。これ何？これ何？いや、ちょっと感覚が、あ、でもこういう感じ。そう、こう押す感じですね。押す感じですね、上半身も全部連動させてて。はぁはぁはぁ。それを、まあ、前だけじゃ偏っちゃう。俺は結構スクワットが好きだから、よくやるけど。おお、なるほど。とかはもう普通に四股踏みですね。それ毎朝？毎朝とか、うん、まあ夜も多いですね。いやでもこれめっちゃいいかも。血流めっちゃあの良くなる気がする。これだけで相当あの熱くなるみたいな。確かに確かに、今ちょっとやっただけでめっちゃ息も上がるし。思考ですね。強くなれよっていうこともあったのかもしれないけどね。なんかそうですね。多分見ててバランス悪かったんじゃないですか。あ、歩き方とか、はいはい、体の使い方とか。うん。まあ精神面的にも多分あると思います。あー、なるほどね。いいね、なんかそういうお父さんとかから聞いた言葉ちゃんとね、聞いて自分なりにこうやってみたいな。そうですね。もともと四股は踏まされてたんですよ。でもなんかその時は何も言われずに、四股の踏み方だけ言われてただけで、でもなんかお前股関節弱いから仕事になった。うん、いやだからね、やっぱりこういう今ね、最初の話だけど、まあ、投資みたいなこともしてて、でやっぱりそういう誰でもね、こうちょちょんとやってそんなドーンとね稼げることでもないと思うんだけど、うん、うん、やっぱりそういうなんだろうね、ことやってたらさ、それなりに波はあると思うんだよ。はいはい。うん、仕事でのね、うんうん、そういうのの中でこうトラブルだとか、うんうん、起きたこと今までありましたか。トラブル、トラブル、まあ、今はもうクリアしたけどっていう、その時はこうこれはどうしようかな、参ったなみたいなことっていうか、参ったのよく考えさせられたなみたいな、参ったのはないですね、うん、まあ、3000万ぐらい借金したとかじゃん。ああ、まあ参ってないですから、ね、うん、借金してるからスタートなんで。はいはいはい。その時はどういう対処をしたの。いや、あれのことやってたんですよ。そう、まあ、考えてましたけど、うん、とにかく動いて、うん、なるほど。もう今やれることをやっぱりやったっていう感じ。
まあある程度プランはありましたけど、まあそういうのアプローチも当然やるし、みたいな感じかな。いや、そういうのはね、すごい俺勉強になるの。もし、ね、究極に滑った時、はいはい、何をすべきか、今俺にやれることなんだって考える冷静な判断になるから、それが。いやだから、要は滑ったって認識しなきゃいいんですよ。確かにね、概念として。だから滑ることがない世界だと思えばいいんじゃないですか。滑るって何ってないないって感じのでいいんじゃないですか。ロバートの山本さんみたいな。ないないあれも面白いけど、そうね、確かに。だから、いや、意外とでもその時は冷静は冷静でいたんだね。自分はそうですね、基本冷静かな。結局、考えても事実変わんないんですよ。そうだね、なってしまったっていうことはね。で、その時に得た衝撃を受けた自分の感情も大して変わらないです。それはどういうこと。変化とかじゃなくて、例えば自分が怒りの感情になるじゃないですか、それっていうのは時間が解決するだけで、悲しい感情になったらそん時はやっぱりすごいけどっていうこと。だから結局、それって、自分で解決してるように見えて、意外とそうでもないかもしれないですね。なるほどね。それって結構今そう思えてるのってめっちゃ強いよね。だから、めっちゃシンプルな話、簡単な話になると、要はホームに自分がいるじゃないですか。はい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 。で、まあそこに行き方を知ってるとするじゃないですか。目的地。目的地ね。でもほとんどの人調べません？急いでる時とか。調べるね。でもあれって、現実変わらないじゃないですか。確かに。それと一緒です。はあ、なるほどね。確かに確かに。はいはいはい。調べるだけ無駄なんですよ。なるほど。じゃあちょっと話は変わるけど。僕が購入したね、今日ここ3つ並んでるアイテムね、はいはい、発売されてここを買って、龍馬はここを2つ買って、俺がここ2つ取られた時の気持ちは時間が解決するっていうことですよね。だから忘れるか慣れるかですね。慣れる、慣れました。だから結局そうだと思いますよ。昨日恐ろしかったね。20時30分のラドラウンジのサイト見た時のソールドアウトの赤い文字、トラウマだったもんね。血に見えました。違う、自分の血でソルダウト。そうそうそう、ソルダウトが。こういう大きいショックを俺も経験して切り替えをね、できるだけ早くね、なってきてる方だから。あ、はい、昨日また強くなりましたから。そうですね、まあ、そうですね、過ちを犯して真理を知る、なんて、過ちを犯して真理を知ると、そのこともあるんだ。三島由紀夫の言葉ですけど。三島さんって、なんかそういう過ちを犯したことあるの？いっぱいあるでしょ。当然。知らないですけどね。公言してるったりはするの？いや、人間です。ああ、そういうことね。そういうことね。もうね。でもそれ言えるってなかなかやってないと言えないもんね。言えないと思いますよね。本当、でもその通りだと思いますよ。すごい好きですね。割と、偉人とかで言うと、なかなか感銘受けた方のベストに入る方。三島由紀夫ですか。好きです、好きです。なんか、なんとなく好きなんですけど、特にすごい理由とかじゃなくて、はい、なんとなくかっこいいなくらい。だけど、めちゃくちゃ好きです。三島さんはどんな感じで知ったの、その本とか。でも元々あの人作家なんですよ。ああ、はいはいはい。金閣寺とか書いてて、結構有名な作家で。はいはい、当時は結構作家としてテレビ出てたりしたり。あ、なるほどね。現役バリバリみたいな時は。そうそう。で、対談したりとか、いろんな人と。ちょっとよく覚えてないけど、誰とは。あんま、そういうの明文じゃないけど、なんとなくかっけえなぁ、くらいで。そうそう。なんか最近、詐欺っていうさ、その言葉、感じ？あれも気になってさ、で調べててさ、そしたらなんか昔なんか童話みたいな、稲葉の白ウサギみたいなのがありましたね。だってさ、まあ、でもそれでなんか一応欺くと騙すっていう言葉が出てきて、別にそこで詐欺とかじゃなくて、それがなんかまあ徐々に詐欺になっていくとか、
中国では詐欺の漢字が逆らしいんだよ。へー、面白い。なるほど。そういうだから漢字がもともと大好きだから、はい、なんか引きつけられるところがある。わかります。かっこいいですね。漢字かっこいいよね。うん、めちゃくちゃ好き。だから昔だから宿題2000字とかさ反省で書かされても嫌じゃなかったの。漢字はかっこいい。うん。文字書くの好きだから。ね。わかる。あ、写経とかも昔してた。写経じゃないですね。あ、写経じゃない。書道。あ、書道。今もしますよ。あ、そうなんだ。はい。え、それは何？ちょっと時間空いた時にやる。そう。へえ。時間空いたら、そうね。しかもなんか意味ないことも筆ペンで書いたり。うわ、それ見たいね。なんて書くんだろうね。何も考えずに一応書くっていうことだけで書くわけでしょ。もうそうだし、パッと頭に浮かんだことを筆ペンで書いていったり、うん、単純に別になんかメモを筆ペンにしたり。あー、そうなんだ。一字一字丁寧に書いたり。龍馬がメモするって何メモすんの？なんだろう、それこそなんか家族に、ほう、実家行った時になんか牛乳忘れないように。あー、そういうことね。そうそうそう。なるほど。報告みたいなことね。うん、そうそう、メモ。なるほど。そんなもん、なんか忘れない事項とか。はい。やっぱ筆はちょっといいな。いや、めっちゃ好き。俺は、うん、落ち着く。あ、すごい落ち着く。めっちゃ今くしゃみですよ。してください。やばかった。筆入れられる想像しました。想像が大事って言ってたね。だからちょっとずーっとむずーっとむずむず来てたの。来てたのかもしれない。筆入ってたかもしれない。他になんかこう、あるの？そういうので言ったら、時間あったらなんかしますみたいな。筋トレ。ああ、筋トレね。うん、筋トレも何する？それも楽しいんだ。自分その時はいじめるわけじゃん。いや、もうね、うん、ほら、一応人体ってもう解剖されてるわけじゃん。ほうほうほう。まあできない、記憶とかはできないよ。おお、なるほどね。でも人体、筋肉としての解剖は一応済んでるわけでしょ。おうおう、そうだ。調べて、ちっちゃい筋肉はどう効いてんだろう。ああ、自分で実験みたいなさ、分かる。そんな細かいレベルまで。なんか一連の流れでさ、だからストレッチする時も手の先から、指の先からしたいの。ああ、ああ、分かる分かる。ここからしたいの。うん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 。じゃないと結局ここが引っ張って、はい、結局肩の付け根が引っ張って、へいへいへい、そうっすね。結局ここだけみんな伸ばしがち。うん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 。伸びてないじゃん。うん。とか考えるってことは合ってるかどうか知らないんだけど。何の動きからすんの？それはラジオ体操とかそういうストレッチはどういうことか。いや、だからこう、こっからするいつも俺は。これをこうこうやってマッサージみたいにしていくわけだ。ここからもう徐々にこうこうとか、こっちやってこっちやってグーでやって。超気持ちよさそうや。そうそう、意外とね、手の甲とかも筋肉だらけだから。あ、そうなの。まあ指は使ってるじゃないですか、だからもうここは発達してるんですよ。柔らかい、うん、から、まあ、行くところまで行くじゃないですか。ああ、行くね。え、みんな行くっすけど、行くところまで行くけど、足って逆に意外と使わないんですよ、こう。確かに使わないね。だからそれをこ、足をこうやってから、こうやってこうやって、徐々にやるのがすごい好き。今めっちゃ楽しい。あ、そうなんだ。結構割とハマってるもんな。ハマってる。あとは脱力、最近。あ、抜くことってないでしょ。そう、抜き方が分かんないの。そう、俺も大変だった。どう抜いていいかが分かんない。そう、これが抜けてるのかどうか分かんないでしょ。いや、抜けてるなっていう時は分かるよ。だからどっかに力入ってるとか。あ、脱力って結構大変なのよ。まずそもそもだって空気っていうか何かが入ってないと抜けないでしょ。でも筋肉の脱力。それなんで経験したの？それはなんで脱力できた時あったの？瞑想で？いや、おかしいじゃん。うん。力入れてばっかでさ、うん、抜かないのおかしいじゃん。ああ、ああ、そういうことね。そうそうそう。へえ。結構すごいんだ、その脱力。え、じゃ難しいの？脱力って意外できないの？いや、腕とかできるでしょ。腕全部脱力ってどうやってなるでしょ。もう寝転んでカーじゃないでしょ、うん、やってると思うじゃん、うん、
できないんだ、意識下の中で脱力ってなかなか、寝てる時だって絶対力入ってる。まあそうね、多少はどっかは入るだろうけど、そうそうそう、一番抜けてる状態ではありそうだよね。そうそう、だからそれこそ水の中だ。あえでもね、だんだん脱力も覚えてくると本当力がね、こうちゃんと水こういや何もうボーッとなんだけど、これで気持ちいいの、ちょっとやってみる。脱力か、脱力これ、確かに意識的にやろうって考えたらここ抜けてないと思うもんね。そうでしょ、それがまた脳が硬くなっていきそうだしね。そうそうそう、うん、結局瞑想っぽいんだけど、確かに確かに大事かも。意外とみんな脱力できてないから気持ちいいよ。ただその脱力しきった後そのまま寝るのか何するのか、だからそのところ意外と脱力こう、うん、まあ自分が思ってる脱力ね、うん、してるんだろうなと、うん、多分おそらくできてないんだよ、うんうんうん、俺のレベルじゃ、うんうん、でもこういった時に、うん、そっから動きたくないから、あ気持ちいいんだよ。でもさ、仕事でさめちゃめちゃ重要な案件をここ決定する瞬間とかめっちゃ力入ってんじゃん。入らない、入らないんだ。その時リラックスしてんだ。まあ、リラックスしてる気分。うん、いいね、それは。うん、だからそうそうそう、あ、これは、うん、うん、そう、まあ、これもその精神論の話なんだけどさ、肉体と精神って結局結びついてあるから常日頃やってると意外といいかもね、やっぱ。いや、本当に、うん、慣れじゃないけどね、うん、めっちゃ良かったよっていうごめんなさいね、なんか、いやいやいや、でもこれ分かるよ、すごい。そうでしょ、うん、なんかね、ワクワクしちゃって、思い出して脱力がね、最近脱力熱いんだよっていうね。そうそうそう、まあまあでも俺もこうよくめっちゃこう来たりするから、紐でブワーって縛るっていうことだから、グーってなってるから家帰ってこう脱げた時のあ、ちょっと気持ちいいでしょ。気持ちよさある。だから裸だーっていうのあるよ。だからちょっと近いかもしれない感覚として、うん、あと英語とかもやってるでしょ今。英語やってる、うん、結構もういけるようになった。いやいや、まだ全然全然いけるっていうか、うん、そうだよ。そうなんだよね。いや、じゃあもうここ最後にするか。そのちょっとあれだよね、留学も視野にあるんだよね。そう、行ってみようかな。うん、どこだったっけ。いや、まだまだ具体的には決まってないんだけど、うんうん、とりあえずなんかその勉強できるところまでしようかな。あ、主になどういうこと学びたいとか。まあとりあえず向こうのこう流れ、はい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 、スピード感、あ学生の雰囲気とかさ、はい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 、わかる、うんうんうん、やっぱここまでレベルの差がついちゃってるわけだもんね、うん、日本と、うんうんうん、もう世界から来るから当然っちゃ当然なんだよ、うんうんうん、どうなのかなっていうのとか、うん、まあ、それこそこれから来る宇宙人に対してどんだけポジティブなんだろうとか、ちょっと気になるじゃん、うんうんうん、そこかな。最後エンディングの方がねちょっと長くなってしまいましたけれども、ごめんなさい。いやいやいや、いやでもちょっとまあでもその結構俺もね、あの龍馬とこうやってがっつり喋れるようになったのもここ最近ですから、うん、そうですね。そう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 、はい、やっぱりこうね、いろんな人と会って喋るの楽しいって言ってて、そういう中のね龍馬一人なんでね、はい、うん、そうそうそう、こんなにねなんかいろんなことをチャレンジして、まあこれからねちょっと本当になんかその俺が宇宙行きたいっていうその現実の話と、その龍馬がまあ、宇宙とかもね行けるならとかいう話のあれが違うんでね、その可能性の。いや同じよ全く同じじゃん、すごい分断に比べたら。でもスピードは違うかもしれないよ。そうだよ、うん、スピード感が違う生きてる。まあねあとまあ変わらずあの地獄といってもお笑いライブ見に来てほしいので。いや本当にちょっとね、はい、見に行ってほしい、はい、みんなに。ちなみに、まあ、一回ね女の子とお笑いライブ見に来てくれたんですけど、その女の子は一回きりでした、そうね、地獄を味わって、まあもう若干地獄の顔してただいぶ地獄、もう地獄を味わって、もうだいぶもう2組目くらいで地獄の顔だったいや早いわ、2組目は早すぎる。いやいや、もう15組目超えてからだから。いや面白いと思います。もう15組超えたら死んでるよ
女の子はもう一般のということでね、ちょっと皆さんもあの少しだけこういうのも行ったことがないっていう人は一回は来てもいいかもしれないなと、うん、ね、一回はいいかもしれないね。いやいや、それでめっちゃハマる可能性もある、うん、そうそうあるんで、うん、ぜひそのなんか生の行ってほしいです、うん、お笑いライブということで僕に連絡くれたらぜひご招待させていただきますのでぜひお待ちしておりますということで、本日のですねずんの声の魚ラジオお相手は、龍馬さんでした。ありがとうございました。ありがとうございます。こんなんがさ、なんか公園とかにポンとか怒られてたらなんか絶対みんな止まるもんね。止まるね。うん、遊具感あるよね、これね。ちょっとね、性別感もあるし。そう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 。バンクシーの記載バージョン。ああ、はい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 。なんかメッセージ性すごい感じるね。ね、いや、わかる。ガンツとかの黒い玉とかじゃないけどさ、はいはいはい、なんかね、うんうん、そうね、わからない方が楽しいかもね。そうね、うん。あ、それはあるかもね。わからないの面白い説あるね。そうそうそう、面白いんじゃない、わからない方が。確かに確かに、わからないけどこれも